で、どこなんですか、そのお店は。うん、もうすぐのはずだ。そのもうすぐ、もう5回目なんですけど。どうしよっかな。ん？どうしたのかね。あ、いえ、思った以上に取材が早く終わったので。ならばせっかくだ、観光でもしてきたらどうだ。東京タワーとか上野動物園とか。俺でも学生時代は東京っ子だったので、両方ともゲップが出るほど行きました。では秋葉原にでも行ってくればいい。最近最新式のパソコンが発売になって話題になっていたからな。みないくん、これからの時代やパソコンの知識も必要だぞ。行きません。ワープロならありますし、30万以上の代物を気軽に買えるほど裕福でもありませんので。ああ、ならば、ちょっと昼食にでも付き合わんかね。え？実は駅前から歩いてすぐのところにうまいおすすめのレストランがあってな。どうだ？はあ。あの、本当にその店ってこの近くにあるんですか？あ、もちろんだ。私が嘘を言ったことがこれまでにあったかね。あまり記憶にはありません。もっとひどいことは毎日言ってるけど。ん？なんか言ったか？いいえ、別に。場所が分からなくて何がおすすめよ。所長、まさかとは思いますが、ボケて場所が分からなくなったとか言いませんよね。何を言うか。私は未だに円周率が100桁まで言えるほどの記憶力だぞ。 3.141592653589793238432 と。なあ、もういい、いいですから。いや、しかし南井君、嫌がっていた割にはなかなかの取材態度と応対だったな。広報室長も随分喜んでいたぞ。不本意でも引き受けた以上は手を抜きたくありませんから。もっともあれだけのためにわざわざ上京する意味があったのかは疑問ですが。
結局刑事であれば誰でもよかったんでしょうね。肩肘張っていた自分が情けないです。これも仕事だ。それに今回のプロデューサーはよーく勉強していた方だと思うぞ。確かに間違った方に詳しい方でした。それに壁と言われても男女の関係なくあって当然です。過剰に意識しすぎるのもどうかと思います。まあ君の職場は恵まれていたのだろうな。他のところでは男女格差のひどい話も確かに耳にしている。その意味ではプロデューサーの言いたいこともわからないではない。確かにそうかもしれません。私の場合は逆に女であったからこそ活躍の機会をいただけたこともありました。美奈井君は相手に対する思い入れが強く出る性格のようだからな。それは時として正常な判断を失ったり自分を感情的に追い詰めたりすることにもつながる。事件捜査に当たる際は少年指導員の時よりも2歩か3歩引いて考えるくらいがちょうどいいぞ。2歩3歩ですか？ああ、それは手抜きだと君は思うかもしれないがね、あまり熱心になりすぎると後で辛いぞ。あんな奴、殺されて当然だ。結局事件が解決して誰も救われなかった。
や別にそれは刑事に限らない悩みだと思うがね。君が以前に勤めていた少年課でも同様の事件に関わる機会はあったはずだ。はい、確かにありました。ただ当時は少年たちへの心のケアが本務で事件の捜査には関わっていませんでした。ですから犯罪者や被害者、そしてその関係者を単純に憎悪したり同情したりするだけでよかったのです。でもいざ刑事として捜査に関わってみると、そういった人たちの生活をここまで変えてしまう立場にいるのかと実感して、正直愕然としてしまいました。私が未熟で甘すぎるのかもしれません。数多く毎日のように起こる事件の中の一つで、いちいち気にしては身が持たないということも承知しております。ですが、最初の事件にしては荷が勝ちすぎる事件に当たったものだな。いや、だからこそ君にとっては幸運だったのかもしれん。早い時期にその悩みを持つことができたのだから。これが幸運ですか？ああ、そうだ。前日の事件はテレビドラマのように完全懲悪というわけにはいかないものだ。犯人を必ず逮捕できるという確証もなければ、逮捕によって全ての問題が解決するとも限らない。そして君が今話してくれた事件のように新たな問題と19が生まれ出る可能性も決して低くはないだろう。はい。しかしそこに私情を挟むことなく、刑事は常に中立で公平でなければいけないのだ。犯人にも被害者にもその家族にも、そして法に対してもな。だからこそ人は不幸な事件に遭遇した時には正義の規範として警察を頼り、そして犯罪に走りそうになる輩はその存在を意識して自らを律する。正義。でもその結果として誰も幸せにならなかったとしてもですか？そうだ。公野正義は常に一定で普遍であるからこそ人々はそれを遵守しようと考える。そしてその枠から外れてしまうような行為を違法や犯罪として戒めることができる。結果としてそれが大部分の人を救うことにつながるのだよ。ではそのためには少数の悲劇には目をつぶるべきなんでしょうか？いや、そうとは言わない。しかし簡単に答えを見出せるものでないことも確かだ。そのためにも巴君、君はもっと悩みたまえ。そして少数の悲劇をいかにすれば回避できるのか、自分なりの見解を出してみてはどうかね。山沖さん。それに君は自分が感情的だと言ったが、優しさを失った人間に刑事の資格はない。その意味はきっと刑事を続けるうちに理解できるようになる。だから君は今の考え方をこれからも忘れずに持ち続けることだ。はい。
あの時はそれなりに感動したのにな。ん？どうしたね、ミナイ君。え？ああ、いえ。なーに、心配はいらんぞ。地図だともう付近まで来ている。だからおそらく、この辺りのはずなんだが。あの、せっかくですが、私も一人で。お、あった。え？ここですか？ここが本当に東京でも指折りの店なんですか？ああ、チェーン店なんだがね、味もサービスもなかなかの評判だ。君は知らなかったのか？いえ、私はこういう店はあまり。まあまあ、ミナイ君、先入観で決めつけてはよくないぞ。疑ってかかるのはまず入ってからにしないか。はあ。からかってるのか？あの、所長、今日招待状がないと入れないって書いてありますけど。招待状とはこれのことかね。いやいや、これを手に入れるのは大変だった。有志一同からスタンプを集めて、その上でとびきりくじ運の強い奴を送り込んで当選を買い上げて。しかしまあ、それだけの価値は十分にあるものだ。君は運がいいぞ、ミナイ君。ああ、どうも。そう、遠慮はいらん。入りたまえ、ミナイ君。あ、はあ。お帰りなさいませ。な、あの所長、ここは一体。旦那様、ひょっとして初めてのお帰りですか？いや、彼女はそうだがね。私はこういうものだ。
レワ。ああ、長らくの海外へのご出張、本当にお疲れ様でした。皆さん、ロシュホール大公爵様のお帰りです。お帰りなさいませ、大公爵様。うん、ミナイ君。なんですかここは。何って見ての通りメイド喫茶だ。当然のことのように言わないでください。一体メイド喫茶って何ですか。私は美味しい昼食があるレストランに来たんですよ。ああ、言い間違えたな。ここはメイド喫茶レストランだ。ちょっと言い方変えただけでしょ。だいたいさっきのロシュフォール大公爵って何なんですか。お、聞きたいかね。いいえ、聞きたくありません。ロシュフォールというのはかの有名な三銃士に出てきた赤眼の剣士にあやかっての名称だ。そして大公爵とは来店ポイントが10万以上貯まった常連客にのみ許される称号で、日本全国でもまだ5人もいるかどうかの。だから聞きたくないって言ったでしょうが。何をエキサイトしている。あんたがそうさせてるんだっぺ。ふざけ。どこに行くのかね。冗談じゃありません。私は失礼します。一人で好きなだけお召し上がりになってください。あ、お嬢様、本日秋のデザートフェスタの日なんですが。デザートフェスタだかなんだか知りませんが興味ありません。私はランチを食べに来たんです。まあまあ、俺せっかくだからメニューだけでも見ていかんか。だからケーキなんて食べる気分じゃありません。大体なんでむさいおっさんと向き合ってスイーツなんて。どうだね、ミナイ君。写真ならどうとでも綺麗に見せられるものです。
所詮実物はこんなに。すみません、新作ケーキ入ります。な、何よこのものすごくいい香りは。お嬢様？別に私は食事がしたいだけで、スイーツはその受け入れたまえ。みない君、どんなに羽目を外しすぎても失うものはプライドだけだ。失ってたまるか。メインはマンゴーのタルトとメロン尽くしの。あ、本日は1日限定でストロベリーのタルトもご用意できます。いかがでしょうか。ちなみにこの食事代は私が持とう。遠慮なく好きなだけ食べたまえ。禁煙席どこですか？いやいや、結構食べたな、ミナイ君。どうだ、満足かね？別に甘いものでは昼食を取った気にはなれませんので。はあ、でももうケーキはしばらく食べられなくてもいいかも。しかしまあ噂通りの大食いだな。ホールケーキ4つ分とは予想していなかったぞ。今さら割り勘って言っても出しませんからね。男に二言はない。ちょっとは驚いてみせろってな。それにしてもさすがは祐介の娘か。血は争えんな。こんなところで父譲りと言われるのはなんとも複雑な気分ですな。よく覚えているぞ。過激派の立てこもる山荘への突入作戦では危険も顧みずよく働いてくれた。降水と夜の寒さで警視庁と地元警察の刑事全員が震える中、カップラーメンをかっくらいながらみんなをどやしつけていた姿、今でも忘れてはいない。
家でも父はカップラーメンが好きでした。私もよく勝負だとかなんとか言って早食いに付き合わされたものです。まどかは逃げていましたけどね。すまんな、こんな話をぶり返して。こうやって君と二人で話をするのも久しぶりだったものでな。ですね。警察に入る前からつてのなかった私にいろいろと情報をくださったこと感謝しています。おかげで自分一人では絶対にわからなかったこともつかむことができて、今も続けることができています。ここがあなたの家？じゃあ、あなたが美奈さんの娘さんですか？はい。少女の巴です。そうですか。あなたが。いや、すみませんね。亡くなられていた話を知ったのが、つい最近だったもので、お線香をあげさせてもらってもよろしいでしょうか？はい、どうぞ。未来さんとはずっと昔の事件でご一緒しましたね。二人の娘さん、あなたたちの写真を肌身離さず持っていて、随分自慢されたものです。偉くなった時には、とびっきりの酒を送るって約束していたんですが。何があったのかは知りませんが、元気を出してください。でないと、殺されたご両親が浮かばれませんよ。だったら、父さんと母さんを殺した犯人、捕まえてくださいよ。私たちの生活をめちゃめちゃにして、どこかでまだ、のうのうと生きているのに。大丈夫ですよ。それは美奈さんの同僚の方たちが今も必死に探してくれていますから、きっと捕まります。絶対ね。それで巴さんとおっしゃいましたね。実は私はあなたに少しお伺いしたいことがあるんです。私にですか？ねえ、未来さんが死ぬ間際まで追っていたとある事件のことです。私はそいつらが彼を殺害したと信じています。今日はもう遅いですから、明日改めてお伺いします。その時、
美奈井さんの上司だった方もここにお連れしますので、話聞かせてもらってもよろしいでしょうか。まどか君のことでは君にすまないと思っている。年がいもなくと責められるのももちろん承知の上だ。だがその件では謝ってもらいたくないです。それを聞いたらあの子きっと悲しむと思いますから。そうだな。むしろ感情的になって意固地になってあなたに失礼なことを言ってきたことは謝らせてください。あなたはずっと私にとって父のような存在でしたから、自分でもどう対応していいかがわからなくてつい甘えてしまっていたのだと思います。いや、それは気にしなくてもいい。むしろ私はこの年まで独り身だったからな。親子ゲームのようなやりとりもなかなかに楽しいものだ。やっぱり聞けないや。山置所長、あなたにお伺いしたいことがあります。前からいつか機会があれば知りたいと思っていたことです。正直に聞かせてください。何かね。あなたが去年警視庁の公安からこの垣内に来て、今年になって私も呼んでくださったのは、父の件で何か進展があったということですか？おう、どうしてそう考える？だってそうでもなければ私が関東管区局から中部管区局に異動になった理由がわかりません。事例としてはあまりないと何人かの関係者からも聞きました。ともえ君。はい。君はまだ両親の仇を追うつもりかね。当然です。恨んでいるか、犯人を。11年だ。祐介も十分によくやったと
君のことを誇りに思うだろう。もうそろそろ自分の人生を取り戻してもいいんじゃないのかね。これが私の今の全てなんです。両親が殺された事件を解決しない限り前には進めないんです。君はそう思い込もうとしていないか。え？いや、すまんな。変な意味ではなかったのだが、そんな顔をしないでくれ。残念だが、進展は何もない。とりあえず君が捜査するにあたって、ここにいた方がいいと思っただけだ。そうですか。話はそれだけかね？すみませんでした。変なことをお伺いして。特急の時間も近いので失礼してもよろしいでしょうか。なあ、ユースケ、お前の娘は悪いところまでお前にそっくりだな。あっちが日比谷公園だから、近くの駅まで歩くか。やっぱりマドカとのことを聞いておくべきだったんだろうか。結局信じていないのかな、所長のこともマドカのことも。ご通行中の有権者の皆さん、お騒がせして申し訳ありません。ああ、そういえば総選挙が年末だったっけ。お忙しい中誠に恐れ入ります。この場をお借りして今少し皆様の貴重なお時間をいただきたく存じます。一般のご家庭向けに販売されておりますが、その価格は高く、また効能も不確定のまま、甘くさえ副作用の危険もはらんでおります。それらの問題点を解決するため、
製薬会社や医学学会、そして研究所の方々が日夜血のにじむような臨床試験を重ねておりますが、残念ながら最先端の知識と技術を誇る欧米諸国にはまだまだ及ぶべくもないというのが現状です。そのためこれまで我が国の多くの医療機関では輸入製剤に頼るところが大きかったのですが、それは医薬品に含まれる副作用を正確に把握できないデメリットを生じさせます。大変悲しいことではございますが、先年には皆様の記憶にも新しいローウェル社の薬害問題がございました。そしてこの度参議院選挙の冬の陣に参ります、安川実の応援演説で現内閣で厚生大臣を務める千葉明彦議員にお越しいただきました。皆様しばらくのご静聴をよろしくお願いします。こちらにおります安川は、先ほど申し上げました通り、我が国の医療制度には未だ課題が山積しております。そもそも病気というものは目に見えるものだけではない、心にも影響を与える。故にそれらを物理的に軽減し、あるいは解消するものが存在すれば、それを求めたいと思う気持ちは当然のものと考えます。しかし今日本にはそれらを研究するための設備、そしてノウハウが少なすぎる。これらを解決してこそ欧米諸国にも比肩する近代国家としての存在意義があり、国民の皆さんの悲願でもあります。そして相変わらず意味わかんないな。あれ？見ない？え？
ああ、やっぱり見ないだ。懐かしいな。元気か？あ、はい。先輩？塚田先輩ですか？おいおい、俺のこともう忘れたのか？ちょっと悲しいな。そりゃ分かんないですよ。なんか見違えちゃったし。本当に見違えちゃったな。それにしても塚田先輩、今は何をやっておられるんですか？俺か？聞いて驚け。実は今とある大吉先生の秘書を務めているのさ。とあるって、え、ひょっとしてこの千葉厚生大臣の？なその通り。この千葉先生の第二秘書ってわけだ。と言ってもこうやってビラ配りに精を出しているあたり様にはなっていないけどな。そんなことないですよ。かっこいいです、とっても。夢に向かって頑張ってるんですね。すごいです。この調子だと議員先生になる日も近そうですね。それはまだまだ。今はひたすら先生のカバン持ちとビラ配りで勉強中さ。ところで美奈は今何やってるんだ？え、あ、私は。今日は出張で東京に出てきまして、今は愛知の柿内ってところで働いています。柿内？へえ、そうなんだ。千葉先生の地元からも近いんだな。え、あ、そうなんですか。俺も来年からは選挙活動でお国入りする予定だから、ひょっとしたらどこかで会えるかもな。なんて、もし会えたら今度は飯でも食おうぜ。相変わらずですね、先輩は。相変わらずなのはお前の方だよ。スーツ姿で遠くから見てもすぐに分かったしさ。悪いな、俺この後用事があるから。あ、これ俺の名刺。もしよかったら暇な時にでも連絡してくれよ。あ、変わらないか。おばあちゃん？うん。うん。だよ。今、上野駅出たとこ。仕事終わったから。
これからそっちさ向かうところだっぺ。え？うん。だね。特急乗っかりついていくから。着くのは10時くらいだっぺか。大丈夫だね。もう子供じゃねえんだから。鍵持ってるから、先に寝ててよ。そんじゃ。こんなに有名な先生なら、先輩が先生様になる日も近いかもね。あ、もう G1 レースの時期か。ま、しばらくは京都開催だから中山は空いてるだろうし、明日馬券買いに行ってもいいかな。え？嘘。